開く。で、足を、で、足を出す。襟出す。止める。パチンと。了解です。じゃあボタン、裏にボタンがあれば。これですね。あ、そう。そう。指挟んだ。大丈夫？あ、大丈夫です。軍手を挟んだ。じゃあ、じゃあこれ開いて、ここも？それで OK。こっちや。それを上にこうやって乗っければ、乗っけて、取っ手を内側に倒す。内側に倒す。そうするとそこの上にダッチが来る。で、近い隅の場合はそこで隅を起こして、ああ、なるほど。で遠い隅の場合は一番下のダッチにゲラがはまるんですよ。馬は焚き火するんで、一番下の段にはめ込んで。これは、こうなんだ。ここにその台に乗っかるんですよ。そういうことです。これが一番焚き火っぽいんですよね。この隙間から火が見えて。